朝6時半の札幌、夏休み中の子どもたちの日課といえば、ラジオ体操第一です。1、2、3、4、ラジオ体操です。スタンプカードを首からぶら下げて私も通った経験はあります。毎朝来て習慣づけっていうのにもなるし、運動もできて一石二鳥だなって思ったので。目覚めるからなんか目覚ましみたいになって健康意識の高さに驚きですが、朝はやっぱり眠い。そう、眠いです。ちょっと辛い時もあるやっぱ。早起きできないからと二の足を踏む人もたくさんいる中、こちらの町では腕を前から上に上げて大きく背伸びの運動。はい、1、2、3、時計の針は朝の5時ではなく、実は夕方の5時。常識を覆す黄昏ラジオ体操、地元大学生のアイディアが好評です。最初はちょっと寂しい感じで、あまりお店やってないのかなっていうイメージがあったんですけど、酪農学園大学に通う3人は江別市と共同で町おこしに取り組む学生グループ江別とのメンバーです。この日訪れた大浅銀座商店街はおよそ50年前に開発された団地のそばにあります。おしゃれなカフェや花屋さんが軒を連ねますが、周辺はお年寄りが多く、にぎわい作りが課題です。ラジオ体操ってこう人が結構集まってるイメージがあったので、道具とかもそんな準備せずに簡単にできるっていうところで、誰でも参加できて費用もかからないラジオ体操で商店街を盛り上げたい、学生らしいアイデアが浮かびましたが、ここで問題が。朝6時半に毎回来れる自信はないなと思いました。ちょっと朝弱い子多いもんね。朝は起きられない、早起きは無理と訴える学生メンバーが続出したため、逆転の発想で朝のラジオ体操を夕方に開催することに。商店街の OK も取り付けました。果たしてにぎわいは生まれるのでしょうか。来た、地元大学生のアイディアで先月から夕方にラジオ体操を始めることになった江別の商店街。夕方5時にラジオ体操の歌を流すと、近くの放課後児童クラブの子どもたちや住民らが集います。ご褒美のスタンプカードも商店街に通ってもらおうと作った学生たちのオリジナルです。ラジオ体操第一、1、2、3、4。昔から変わらないラジオ体操、子どもも大人も同じ振りで体を動かします。夕方の商店街に一体感が生まれます。もうちょっとだね、はい、また来てね。ラジオ体操のシールを貯めたり、お土産とか来るのが楽しみかな。ハツラツ、元気ハツラツ。店の人たちも思わぬにぎわいに嬉しそうです。今まで商店街足運ばなかった人が運んでくれるとかっていうのは目に見えてあるかなと思います。子供たちが出ていろんなものを遊んで歩いてるのが一番いいし、周りにはすごくいい印象だと思いますよ。朝起きられないから夕方に始めたラジオ体操は結果オーライ。学生たちも手応えを感じています。やっぱコロナ禍でなんか人のつながりはやっぱりすごく減ったなっていうのがすごくあったので、なんかこう体も動いて免疫力のアップにもつながれますし、なんかこうみんなと運動することでなんかちょっとストレス発散にもなればいいなっていうので、はい、思ってます。
夕方にした理由が起きるのが無理っていうのがまた緩くてね、いいですね。学生らしいですね。そうですね、うん、でも夕方にちょっと運動するといい睡眠につながるのかななんていうふうに思いましたが、すぐ寝ないでしょ。ちょっともうちょっと、もうちょっと。そうですね。そうか、うん。立山さんどうでしょう。まあ食欲湧くんじゃないですか、夕飯の ね、 そうね、それはね、夏バテにもいいかもしれないですね、うん、またこのコロナ禍で、集まることっていうのはね、なかなか抵抗があった中でも外ですから、うん、そうやって集えますし、そういう商店街の、まあ、活性化というか、そういう観点では、まあ、一役しっかり学生さん買ってますよね。そうですね、なんか実際にやはり夕方に来るので何らか帰りお買い物していくということで、少なからずですね、うん、商店街の消費アップにはつながってるみたいなんですけども ね、うん、先生、はい、ラジオ体操を朝にやるのと夕方にやるので何か効果の違いあるんですか？朝か夕方かっていうんであれば効果に差は全くありません。ない、ただそれはラジオ体操が効果がないって言ってるんじゃなくて、はい、ラジオ体操自体非常に考えられた体操なので、1回やるだけでですね、相当にこの体とか筋肉動かしてですね、健康に位置には非常にいいというような論文も出てるくらいなので、非常にいいことだと思います。なんか第一だけなんですけど3分ぐらいで終わるんですけど、それ できれば第二もやっていく、できれば第二も、第二もそれは第二の運動量が上がるので、それはより両方とも3分ぐらいでしたっけ、はい、だから全体で10分ぐらい運動を続けることになるので、それの効果が大きいと思います。なるほど。じゃあ学生の皆さんぜひ、第二も、第二もちょっと覚えてもらってね。でも、うん、あれですね、最近確かに集まれなかったけれども、健康的な目的でみんなが集まるっていうのはすごい望ましいですけどね、うん、そうですね、うん、なんか私も日常のルーティーンに入れてみようかなとも思いました。いや、言ったらやってくださいよ。わかりました。まずちょっと音楽、踊りは大体覚えてるのでいけるかなと。踊りじゃない、体操ですね。体操です。はい、大丈夫です。VTR の中で気になるところがありまして、当時私ハンコを集めてたんですけど、皆勤賞を狙って、はい、スタンプ集めて何か10個集めるといいことがあるっていう話が気になりました。もちろんこの商店街でもご褒美があるので、はい、それは私の口から言いません。ご褒美がありますので、参加されている皆さん楽しみにしていただければ。はい、集まった10個集まったらご褒美もらえるということ で、 なんだろう。でこれちゃんとカードは、ね、大人ももらえるということですので、子どもだけじゃないということでしたね。で夕方のラジオ体操は週3回のペースで実施していて、で次の開催は明日2日とあさって3日ということです。で日時というのは、町おこしの学生ボランティアエベツとの公式 SNS にアップされているということで、気になる方は覗いてみてください。